はい、皆さんこんにちは。エンプラチャンネルです。今日紹介しますのは、チョロ Q ということでね、流氷観光船、ね、観光の光が光っていうのがなかなかかっこいいですね。観光船ガリンコ号さんって書いてますが、これは3と読むのか3と読むのか難しいところです。ガリンコ号の3イメールって書いてますね。イメルっていうのはね、光というような意味だそうですね。アイヌ語というようなもので、稲光とかそういったものを指し示すような、光のように速いってわけじゃないと思うんですけどね、ピカピカって、なんかそういうものをイメージした船らしいです。はい、ね、私この間北海道行って見てきましたね。ちょっとこの辺にね、写真出しましょうか。はい、こんなもんです。はい、ガリンコ号ね、乗っては来なかったですよ。乗ってはいない、見てきただけですかね。流氷ガリンコ号の町紋別ということでね、ここのところに行ってきましたわ。ガリンコ号、ガリンコ号、まあちょっとね、どんなもんなのか見せてみたいと思います。ということでね、ガリンコ号もね、3代目なんですね。よいしょ。まあガリンコ号3世っていうのが正しいんでしょうかね。これ長久ですからね、本物とは全然違いますけど、できればね、リアルな形のもちょっとね、欲しいなって感じがしますわ。ガリンコ号、今このガリンコ号の、3というやつとガリンコ号の2というのが、ね、ガリンコ号1号2号3号とかにしてしまえばいいんですけども、ね、1号2号3号にすると、いっちゃ1号も見せてくれよみたいな話になっちゃうから、そうなっちゃってるのかよくわかんないですけどね。ガリンコ号3というのがこれ正しい名前みたいですね。そして2の方はですね、これは缶コーヒーのおまけですね。こちらのはね、ガリンコ号の2という、まあ似たようなっていうか、もうテイストが全然違うからね。もうこれはチョロ Q でも結構大きいです。大きい、ね、やっぱりプルバックのゼンマイで走りますよ、ちゃんとね。こっちもプルバックのゼンマイで走りますけども、こっちの方はね、スクリューもついてるんで、お風呂場でも遊べるっちゅうね。これは缶コーヒーのおまけです。と言ってね、ガリンコ号の思い出っていうのも何なんですけども、今ガリンコ号で、ガリンコ号、ガリンコ号って言ってますけど、まあ最初のね、ガリンコ号のイメージが強すぎてしまって、ガリンコ号って超かっこいいっていうイメージがあったんですよ。超かっこいいってイメージがあって、この缶コーヒーのおまけを買った時にね、ってね、このドリルのようなスクリューが前についてるんですけども、まあちっちゃいんですよ、なんかね。初代のガリン、そしてよく見たら2って書いてあるんで、あ、2代目なのかっていうことで、もう初代はもう使われてないんですよね。それなぜかと言いますと、ガリンコ号の初代っていうのは、もともとね、アラスカかなんかのこの油田の開発、まあ、もうアラスカの方の氷にね、囲まれたようなところに行って、そこをものともせずに行って、まあ、油田の方にね、物資を運んだり人材を運んだりとか、もう働く車として、働く船として作られたっていうかね、研究開発のために作ったものらしいんですよね。まあそれがですね、まあ研究開発終わりましたと。結局はね、実用化しなかったというかね、このドリルの力だけで進むっていうのはちょっと問題がありありだったみたいでしてね、このドリルの部分ですね。これで、まあ初代のやつはね、実験船ですから、まず2つ巨大なスクリューっていうかドリルをつけて、それでまあ氷の上を走ったりなんかするっていうね、氷を砕いたりして、進むっていうのを実験散々やってたらしいんですけども、とにかくね、2個のこのドリルみたいなものが2個だけだとまともに動かないっていうか、遅い、どうしようもないと。それでね、4発ね、お腹の先っちょのところ、これ2個しかついてないですけども、初代はね、4個ついてたんですよ。しかもね、船体の半分、3分の1ぐらいかな、もう結構巨大なドリルっていうかね、船自体がちっちゃかったもんですからね。まあそれで4個にしました。でもパワーが足りないっていうところで、結局はね、スクリューもつけて スクリューもつけて後ろから押してやろうっていうね。まあこのドリルっていうだけの回転だけじゃね、ちょっと進む力が弱かったみたいでしてね。
氷を砕いたりすんにはいいんですよ。氷を砕いたりすんにはいいんですけど、普通にね、船として使う分においてはね、あんまり役に立たなかったみたいで、やっぱりスクリューで後ろから押してやるっていうね、うん、そんなところで継ぎ足して、実験してたのがガリンコ号の一番最初のやつで、当時名前はね、オホーツクっていうね、うん、まあ実験もね、オホーツクはね、1と2があって、1個はそのドリルをつけて氷を割っていくっていうタイプで、もう1隻の方はね、どっからどう見ても船の形をしてるんですけども、なんかあの船の後ろの方にね、水を溜めるタンクみたいなのがあって、船首をこう、ウィッと上げて氷の上に乗り上げてバーンと割っていく、上げて割っていく、割って割っていくって、なんかね、割ったところをグイグイグイと切れ目をね、裂くようにして進む、それでも進めなくなったらまた上げて割る、上げて割るみたいなね、このすごいよ、なんか原始的な方法なんですけども、どっちかっていうとそっちの方がね、実用的だったらしいですね。なんかね、そっちの方はね、網走の方でオホーツクって名前でまだ走って観光船になってるのかもしれないですけども、紋別の方はその実験船の方がね、お役御免ということで、もう実験終了しましたっていうところで、回ってきて、なんか再利用できないかなっていうところでね、ちょっとお客さんを乗せてちょこちょこっとね、湾内を一周とか流氷の上を走ってみようなんていうツアーみたいなコースを作ったところ、大人気になってしまったという。そりゃね、ドリルが4発も積んでてね、とんでもなくかっこいい車なんで、かっこいい車ってなんで車って、これチョロ Q だから車だっちっちゃうのかもしれないですけどね、すごいね、人気が出てしまいまして、人気が出たんですけども、もともとがね、実験船ですからね、人乗せるようにはできてないんですわ、1号っていうのはね、うん、30人ぐらいしか乗せたらいっぱいいっぱいみたいなね、まあそれでもね、乗りたいっていう人が大勢いたもんですから、2階建てに無理やりこの上に増築して2階建てにして、でもね、やっぱり実験船は実験船ですからね、やっぱり乗り心地がいいわけでもないし、うん、まあそれがね、やっぱりの夢とロマンがあると思うんですけどね、すごいかっこいいのがあるんですけど、やっぱりこれ観光客のね、ニーズに応えられないということで、ガリンコ号の一番最初のやつはちゃんとした実験船で、2号機からは、観光船ですよね、うん、流氷の上を走れますよっていう観光船ですよ、うん、まあ一応ドリルがついてるので、まあ氷の上も走れますよ、走って割りながらね、進むっていうこともできるけどね、どっからどう見てもね、船なんですわ船、お客さんを安全に乗せて走ってますよっていうね、それが第一。でもやっぱり人気は人気ですからね、これだけじゃね、需要を果たせないということで、3号機ね、今紋別の町行くと、この1号と2号の方で、やってるのかなっていうところですよね、うん、その中でね、チョロ Q の方がですね、1と2が売ってるのかなと思ったらね、2がね、紋別に売ってなかったんですよ、残念なことに。うわーって本当にね、本当はね、2と3が売っててね、両方買ってこれるのかなと思ったら、今買えるのは3だけですよっていうね、2はもう売り切れました、もうないですみたいなですからもう今ね、むっちゃ2が欲しいの、このチョロ Q ので、ちょっと探してるところなんです。まあいい、こんなものあってどうするっていうもんなんですけども、ね、うん、まあちょっとね、今ね、1の写真出しますね、ちょっとこの辺に1の写真を出しましょうか、ね、本当に巨大なドリルがね、こんな風にあってね、ちょっとね、下から写したような写真ね、4個すごいのがあって、その後2になってね、2の写真もちょっと出しておきましょう。これね、模型ですけどね、紋別の町で見てきた模型、いいね、やっぱり模型好きとしてはこういうのがね、たまんないんですわ、うん、こういった記念館とか博物館とかね、そういったところに置いてある本物じゃないですけど、模型ね、うん、いや、プラモデルが売ってたらね、確実に買ってくるとこなんですけどね、うん、というところでね、今回は、ガリンコ号見てきましたよっていうところでね、ちょっとしたお話をしてみました。まあこういうこと話すとね、また登録者数が減るんだろうな本当にね、上がってはマニアックな話するとちょこっと上がるんですけども、こういうね、旬じゃない、しかもなんかとんでもない話するとドーンとまた何人か消えてって、ですから私の登録者数って全然伸びないな本当にどうしようもないね、なんかね、まあ数を競ってるわけじゃないんですけどね、なんかいなくなっちゃうと寂しいってなっちゃいますね、うん、そんなところで今日はね、北海道の思い出ってわけじゃないですけどね、母親が亡くなったということで、なんなんですけども、ちょっとね、ああいう機会でもないと妹なんかとね、喋ったことなんか
本当になかったんですけど、まあそういったところを母親がね、引き合わせてくれたんだろうなと思いつつも、うん、でもね、昨日とか一昨日とかにね、昔私の上司だった女性の人がね、なんか今年の5月に亡くなっていたなんてことを初めて知りまして、なんか母親にもそっちの方があのショックがでかかったですね。なんかね、うん、仕事のこととかいろいろとね、熱心に教えてくれてた上司の方だったもんですから、うん、まあ不満もありましたけどね、今となっては本当に感謝しかしてないような方だったもんですから、うん、まあ私よりもね若い人だったんですよ。若いし能力もあるし、そういったあの方がね、若くしてっていうか、まあ50代だと思うんですけどね、亡くなってしまうなんていうのは本当にね、残念だなっていう、うん、っていうかね、まあ本当に私があの昔セガという会社で働いていた時に、セガってゲーム会社のね、そこでまあ第二研究開発部っていうところにいましてね、そこの、係長さんやってた女性の方、本当にね、うん、そういうことってあるんだなと思ってね、ちょっとね、そっちの方がショックが大きかったですね。まあそんなところでね、まあどうでもいいような話が進んでしまいましたけども、まあ今日はね、ガリンゴ号のお話ということで、はい、この辺で失礼します。